いなと。弱体化させる時の困った時の稲増野さんいるね。よし、使えるんですけどね。普通政治力が低いから教養もないから
勘助の勘助もいる勝家半蔵秀吉笹
こそここに入れているという武将か。この辺はこれもダメだ。いや使えるんだけど、こっちがおじいちゃんだからな。ダメか。頑張れ。
中でいきますか。曇って待ってくれ。
秀吉は
まして、羽柴秀吉、うちの豊臣秀吉ですね、都心になりました。で、もうちょい進んだところに、ちょっと、まあ、関西地方の方に攻めた、内政にも力を入れようかなと思っております。ただ大事な武将が今回仲間に入りましたので、ここから内政に力を入れられる、まあ、きっかけになるのではないかなと思います。ではご視聴ありがとうございました。